どうもどうもどうも。聞こえますか？声聞こえるだったら、聞こえるよ。なんか書いてください。見えないね。ちょっと待って。聞こえる？オッケーオッケーオッケー。聞こえるね。おー、いいですね。よく聞こえる？おいろ、こっち久しぶりね。一緒にやるのね、ここで。今度ぜひぜひやりましょう。oh, okay, okay, great sound ね。Okay. うん。そう、久しぶりね、いろ。なかなかね。そうそうそう。ぜひぜひ。ぜひやりましょう。近くに来ないと全然字がね、ちょっと見えないね。そう。もうちょっと前かな。行きましょう。そう。まあ、いる人たちね、ゆっくり、見てる人たち、ね、今日、日本語だけ、ね、日本語だけ使って、ちょっと、パンログの、レッスン、リーディングをやりましょう。そう。で、まず、早く、叩き方、多分初めての人はわかんないかもしれないけど、で、わかる人もわかるけど、みんな勉強だから、最初は、叩き方だけ、少し叩き方だけ早く行きましょう。で、リーディングをやるね。叩き方分かれば、まあ、簡単じゃないけど、少し簡単にリディングを叩けるようになるんで、そうしましょう。ポンポン似ててです。いろ、ブンブン。OK、まず3つの音、まあ、もう一つも教える4つ、5つ、どのぐらい音をまずやるね。まずトーンやりましょう。で、よく僕の手見えるかどうか、ちょっと、見えづらいか見えるか、ちょっと見てね。まず、ね、自分の指をちょっと締めて、で、僕の手見ると、ここからこっちまでに、ここは太鼓の端っこを触るね。で、手が全部一気にパーやるんで、ね、一回に息、ね、ね、そう。このぐらいできるだったら、音がどんどん良くなる。ね、同じようにずっと続く叩きだったらね、良くなるね。そう。ね。そう。それ、今日は、
音だけの教えるではないから、ね、動きましょう。そう、それがトーン、ね、トーン忘れないで練習すれば出てくる。ね、どんどん音が良くなる。ね、で、次はベース。ね、ベースはもちろん楽器の太鼓の真ん中。ね、真ん中。で、それも、いっぱい人がこんな感じで指を開いて叩くだけど、僕のおすすめは同じように手を、ね、指を、ね、閉じて閉めて真ん中で、ね、ね、音が出てるね。で、正しくやると、ね、正しくやると、どれでも太鼓音が、完璧に出る。正しくやるとね、ベースやる、ね、音がね、正しくなる。いつも人が、たまにこの太鼓の音が良くない、この太鼓の音が良くない、この太鼓の音が良くない、結構みんな言ってるけど、僕教える人たちはわかる。いつも言ってる。太鼓良くないんじゃなくて、自分の叩き方が良くないかもしれない。ね、そう。自分の叩き方良くないだったら、音も、もちろん良くならない。ね、だから手でいっぱい人太鼓叩くだけど、いろんな間違いがあるから音が出る、いい音出るのは難しい。だからいい叩き方を、やってください。ね、今ベースね、さっき言った今日は音の専門じゃない。今度は音だけの専門のビデオを、一応あるけどライブでもやるんで音だけやりましょう。ね、今日はリズムだけどどんな音ねやるね。まずトーン、ベースね、でベースも、指を閉じてやりますね。で、スラップ。次はスラップね。スラップ。スラップはね、この音が欲しいね。ね、この音が欲しい。で、叩き方はね、ちょっと斜め、皆さん見えるかな斜めで、ちょっとね、自分の手がここまでぐらいに、ここは太鼓の端っこね。で、まっすぐじゃないね、まっすぐじゃない。こんな感じじゃない。少し斜め手を押して、で、こっちあたりにね、少しここあたりは皮触らない。こっちぐらいは皮触っちゃうね。触るんで。それを、僕の、スラップの、叩き方はちょっと難しいけど、そのスラップができるだったら、すごくいい音ね、太鼓、コンガでもジャンビでも、パンログでも手で叩く楽器は絶対いい音出るね。それもスラップね。スラップね。太鼓低くてもいい音出る。で、皆さん全部の音をね、聞いて、ね、それぞれの、ね、一
一番低いね。だけど、正しくスラップやると、音が出る。だから太鼓のこれいい、これ悪い、これいいじゃなくて、自分の手の叩き方にしましょう。その3つの、音をやって、で、次はパンロゴ叩くだったら絶対に使ってる音ね。いつも僕バイバイ言ってるけど、いつもバイバイ言ってるけど、スラップミュートもね、使って言ってるね。スラップミュートね。簡単に見えるけど、実はやるとなかなか全部練習やればできる。それも、スラップみたいように、同じところね、ここ太鼓の端っこを触ってやるね。だからそれをこれみたいバイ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 。そう。これやったら音なかなか出ないよ。これ皆さんこれやらないでください。こっちも太鼓ね触るね触る。これの大切のは、音と音の間をジョイントするために、この音があるね。あとマスタードラマーがいっぱい使うね。みたい感じを使ってるね。それも皆さん使ってください。じゃあ、今日やるリズムをいきましょう。今、軽く、音を、ね、勉強して、トーン、ベース、スラップ、あとスラップミュート、バイバイね、軽く勉強して、今のリズムをやりましょう。で、僕、左利きね、左利きだから、僕使う今僕の左ね。なんかカメラ見ると右に、OK、じゃあ僕の左ね。僕の左は右利きの方だったら右で始まるね。で、左利きだったら僕と一緒始まるね。で、今、ベースとスラップ全部教えるから、音聞いてやりましょう。ね。これベース、まずベース。ね。ベース、トントントンね。多分これできたと思う。次続くね。でももう一回いきましょう。ディギディギン、ディギディギン、ベース、トーン。ね。早くもできる、ゆっくりもできる練習ときね。あと、ね。
やると、ね。OK。じゃあ、それを続きいきましょう。ティキティキ、カタ、カタ、カタ。ティキティキ、タカ、タカ、タカ。ね。もう一回いきましょう。これはスラップ。ね。もう一回いきましょう。せーの。もう一回、せーの。じゃあ、一回だけね。せーの。で、次、ね。最初、ティキティキ、タカ、タカ、タカ。次は、ティキティキ、パタ、パタ、パタ。バイバイ。ね。一回スラップ使って、次は、スラップミュート使う。それを繰り返す。ね。一回スラップ、一回スラップミュート。ティキティキは変わらない。ね。ベーストントン、トン。ね。ティキティキ、カタ、カタ、カタ。ティキティキ、パタ、パタ、パタ。ピディディキ、タカ、タカ。タカピディディギンカタカタカタ。それね、僕ティギディギンピディギリン言ってるけど、実は自分の、太鼓の音を、どう自分で言うのは全然変わらないんで、分かりやすく自分で、作って、ね、言うように、それもしてください。で、僕の真似もするだったらそれもいいし。まず2回やる。で、1回スラップやって、1回、スラップミュートをやる。ね。スラップ。スラップミュート。音が違う。音が違うね、今やってるのは。だけど、皆さんやるで、ちゃんとスラップミュー出ないと、トーンなっちゃうか、スラップなっちゃう。で、音が同じように聞こえるから、そこを注意してください。そこは、ちゃんとスラップミュートをミュートして、そしたら音がね、ちゃんと全部違くなるようにしてください。もう一回いきましょう。ね、もう一回いきましょう。せーの。もう一回、せーの。で、このリディムは、今作ったリディムは、コンガで同じように叩ける。ね。で、ジャンビはあんまりスラップミュートやってないけど、一応できる。できるけど、ジャンビに使うだったら、多分スラップだけで大丈夫。ティギディギン、カタ、カタ、カタ、ティギディギン、カタ、カタ、カタ。でも、ミュートも、スラップミュートも、ジャンビでも、なんだっけ、試して、一応やってみて、僕、やると少し軽くジャンビの触るけど、ミュートみたいにミュートにするね、ちゃんと押すように。だけど、スラップだけにしても、それもいいと思います。OK、じゃあもう一回いきましょう。せーの。
でずっと繰り返せば、良くなる。じゃあ僕はちょっと、スピードように、普通のように、叩くんで聞いてください。で、これ、なんだっけ、上手になったらもっと、スピードは皆さんの次第。ね、スピードは皆さんの次第。いくらでも、色さんもわかるね。そう、いくらでもスピードは、好きなようにできる。ただ、正しく音を、出して、それで、その後は、自分の練習と自分の、決まるね。このリズムはゆっくりやろうとか、このリズムは自分でスピードでやるとか、それはいくらでも皆さんの、次第ね、皆さんが決めるね。僕のはいい音出せるように、いい音、あとそのリズムを持ってくるリズムね、をやるように。スピードもできる。OK、今日のレッスンはこのリズムでパンロゴで今使ってるね。パンロゴは僕のこういう楽器。初めて、見る人はね、口に穴があってね。で、これはガーナの実家で、作ってる。ね、興味ある方は、僕、東京に住んでる。ね、で、教えてるし、あと、ジャパンパカッションセンターね、JPC でも教えてる。浅草にある。浅草かなね。そう、浅草にあるね、ジャパンパカッションセンターでも教えてる。で、大体だったら、ぜひいつでも連絡ください。このリズムを今はあとあなたの次第、あなたが練習して楽しんでください。また、バイバイ。